人気芸人のネタちょっとか盗んで売れるな。はい。それ令和ロマンとか、さやかとかもルミネで一緒になるから、そいつら私物がまあ売れるっていう感じかな。うわーびっくりしたもう、チンチロ行かなあかん。時間ない。やばい。駆け足で行きます。あかん。チンチロ行く時間やで。もう、ちょっとすいません、目覚ましを消します。ほんま目覚ましさ、これ全然関係ないけど、1分おきとかに30個ぐらい僕かけるんですけど、それがもう24時間分わーってありすぎて、この右のスクロールバー、こんなんやで。みんなどう目覚まし、iPhone の目覚ましのアプリの右のスクロールバー、こっちからそっちからみたいな。長さと俺こんなん。はい。